橋はね、あの優勝たまたまね、いや今回また竹田竹田連携アイデアも竹田してそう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 竹田3連発じゃないそう、本当に近畿はちょっと2人しかいないんで、まあ、あそこは3人いそうな感じなんで2社で頑張ってそうですね、まあ、多分伊藤さんも地元ですけど、うん、前回小倉で優勝させてるんで、まあ、気を使ってくれるでしょう意外と本も売ってるんですね、そうそうそう種まきしてるんでね、まあ、経理には大事なことですからね、はい、それがいつか身となって種、はい、まきしてるんでちゃんとそうです、気使ってはくれるとは思うんですけど後でせいやさんに言うときます、はい、お願いします、ね、お願いします、はい、でも緊急も変わらずこう練習はそうですね練習はもうしっかりできていると思います、まあ、1月ただ前回ちょっとね順位を飛んで途中欠場してるんで、はいはい、結構ね若いメンバー強いメンバー揃ってましたもんね、うん、そうですねいやもう太田龍馬を意識しすぎてとりあえずこいつだけ特進させるといだろうってしなかったですね、はい、それはそれでうまくいったと、はいまあ、けど競輪界には大打撃かもしれないですねあれはもうみんなあの、まあ、生で見るかダイジェストで見るかでみんな見てるレースだったんですから、売りましたね、はい、いやもともと売れてますけどいや多分横関の方が売れたでしょ1着取ってるし温泉越したやつ誰やぐらいの感じやそうですかいや見てる人は見てますそうね今年はもう本当に練習量倍に増やして、ねはい、体重もこう絞って、はい今も7、8キロぐらいですか以前と比べるとそうですね四日市の時よりは少し増えてきたかもしれないですけど、うんはい、でも絞れたままで、はい、今日ギアは前はね 3.77 から 3.85 85のままでずっと今日は85で戦っていますああそうなんですね、はい、別に問題なく戦えてる感じが出てるんではい、はいでも相手をしっかり見ながらですね。そうですね。とりあえず決勝乗れるように頑張ります。はい。そうですね。はい。初日も大事なんで。そうですね。はい。ね、確かちょっと前に栗田さんにも勝ってましたしね。そうですね。高松。高松ですね。そうそうそう逃げ切ってましたもんね。そうですね。あの時ね、そう突っ張って。全部そうですね。吉永さんもいて。そうそうそう全部いて。それは見事ですね。けどまあ、けどみんなそういうレースしてきたら警戒するんで、うんうんうんね、警戒されて自分のレースできるように頑張りたいですね、うんまあ、今回ねとりあえず武田同士で頑張りますワンツースリー決めれるスリーなくてもいいです武田でワンツースリー決めれるように頑張ります司会者的には嬉しいです払い戻し信用を見上げる人形的には難しいな全部武田です武田武田武田